本日6月20日も E8 系新幹線のトラブルにより運休などの影響が出てます。一部の運休や乗り換えの案内が東日本で案内されてます。行き先の変更もあるとのことです。直通運転も減便しているため、乗り換えなど乗客に影響が出てます。表示されている便がかなり多いことがわかりますね。ご視聴ありがとうございました。